はい、これからこの車の、ウィンドウのスイッチ、新しいのがこれなんですけど、接触がもう悪くなって戻らなくなっちゃってますので、この交換作業を、いたします。これを外して、これから、この内装を取っていきたいと思います。